こんにちは。春めいてきましたね。今日はダイソーのレースヤーンを使って春なので桜を編んでいこうと思います。こちら20番のレースヤーンでカラーナンバーは378番ゴールドローズ。で、レースはレース針の水晶0から6号ということで、今回はちょっと小さめで0号で編んでいこうと思います。中のね、中心のところはこれで編もうかなって思ってるんですけど、とりあえず、花びらの部分から編んでいきたいと思います。まず輪っかを作っていただいて、鎖編み一つで立ち上がりをします。そしたらここから細編みを5つ輪の中に編み入れていきます。引き締めていきます。よいしょ。したら一つ目の細編みに針を入れてもらって、ここに引き抜きます。よいしょ。はい。したら、ここから、1、2、3、4、5、と鎖編みを編みます。したら裏山に針を入れて、裏山に引き抜き編みをしていきます。したらまた同じ一つ目の細編みの目に針を入れて引き抜き編みをします。次の目にも同様に編んでいきます。引き抜いて鎖編みを5つ、4、5、針から数えて、二つ目の裏山から引き抜き編み。1、2、3。したら、二つ目の細編みの目に引き抜き編み。はい。こんな感じで、残り三つの目にも同じように編んでいきます。はい、一周くるっと編んできました。したら、次の目に針を入れて引き抜き編みをします。はい。したら、次は針に一つ糸をかけて中長編み。次の目は針に糸をかけて長編みをします。
次は針に糸をかけて、中長編み。はい。したらここで鎖編み2目。1、2と編んだら、一番端の目に針を入れて、引き抜き編み。で、また鎖編み2目。1、2と編んだら、針に糸をかけて、次の目に針を入れて、中長編み。また針に糸をかけて、長編み。また針に糸をかけて、中長編み。で、次の目には、引き抜き編み。で、一枚、花びらができました。で、この花びらと花びらの間の一目は、引き抜き編みをしておきます。よいしょ。はい。ではまたぐるっと。一周編んでいきます。はい。一周ぐるっと編んできて、桜が完成しました。したら、糸始末をしていこうと思います。はい、できた糸をカットして、後ろに回して、で、後ろの中心の穴から後ろに回して、ここで結んでしまおうと思います。で、余分な糸はカットしておきます。で、少し不安なので、結び目に今度はつけておきます。こんな感じで、花びらは完成しました。この真ん中にちょっと桜らしく刺繍を入れていきたいと思います。前回ミモザのがまぐちでも刺繍に使用した20番のカラーナンバー385番のサフランのダイソーの糸を使っていきたいと思います。後ろから糸を出して、こんな感じで
をしていこうと思います。はい。こんな感じで桜が完成しました。あとはまた後ろで始まりと終わりの糸を結んでおこうと思います。で、桜が完成しました。何個かね、組み合わせてこうコースターみたいに編んでも可愛いと思いますし、こう一つでヘアゴムとかにもうちょっと細い糸で編んでね、ヘアゴムとかブローチとかにしても可愛いと思います。皆さんもよろしければ編んでみてください。そしたらまたー。